ラトビアのシュトリガにある猫の家をご紹介します。この建物は1909年に建てられたアール・ヌーボー様式のオフィスビルです。屋根の上には2匹の黒猫の銅像が設置されており、その姿が特徴的です。建物の名前の由来はこの猫の像から来ています。実はこの猫像には面白い言い伝えがあるんです。建物の所有者だったラトビア人商人が、ドイツ人が影響力を持つ大ギルドへの加入を拒否されたことに腹を立て、猫の尻尾を大ギルド側に向けて設置したそうです。現在は1階にレストランが入っており、周辺にはリガ大聖堂やリーガ城など歴史的建造物が点在しています。リガ旧市街の一部としてユネスコ世界遺産にも登録されているんですよ。最後に皆さんへのクイズです。この猫の家がある通りの名前は何でしょうか？答えはウィキペディアを見てくださいね。